うん。なんか静電気がビシバシくるんだよさ。河川の呼吸ってなりやすい。これ映ってんだっけこれで。映ってます。今何時だいって。小学3回行ったこと。よし。あ、大学別な東大。東大生って決めてたの？その問題です。なんでやっぱりとなんかやっぱ工学部であることが大事な。工学部でなければ文学部。話がね合わない。そういう話じゃなくて興味の対象とかじゃ工学部、そうでなければ文学部がいいんだけど、じゃあ入れて、はい、いい。指映んないし。あ、指映った映った。はい。簡単にできるだけです。